MS881 修理しました。クランクケースの交換だったのですが、専用工具や油圧プレスを使用したり、修理用のジグを作成したり、少しお時間をいただいて、お渡しいたしました。これで不安解消ありがとうございました。